を乗りこなせるんだ。どうやった？この小型コンピューターに直結したんだ。ずるいぞバットマン。それはイカ様だ、インチキだ。運命の手に細工して取り回すなど許されん。いいんだ、運命は信じてない。じゃあミノタウロスも信じられんか。それでも謎は解いてもらうぞ。私は10億の目を、そして闇に生きている。私は100万の耳を持つ。しかし耳たぶは4つ、腕力はない。しかし白球体2つを支配している。さて私は何。簡単だ、人間の頭脳だ。脳は目や耳の神経が無数にあり、耳たぶのような丸みが4つに半球2つ。もっともニグマの脳みそは空っぽだが。まぐれで当たったんだ、たまたまさ。そんなことで済むと思うなよ。皆殺しにしろ。お前の出した謎は解いた。今度はこっちから出す。ミノタウロスを一撃で倒すにはどうすればいい。答えはこれだ。これまでだな、ニグマ。お会いに貴様は私は捕まらないよ。実はその中にはいないのだ。君らが迷路から出る頃にはもう遠いところへ飛んでいる。会社の誘致で市長は